今回は庭の桜が満開になったので、モルたちと花見をしたいと思います。実はモルたちは家の外に出たことがないので、少しびっくりしているようです。もぎもぎになっちゃってる。モルたちは初めて外に出たことよりレタスの方が気になるみたいです。まさに花より団子です。それに桜の木と一緒に撮影しようとすると高さの関係上撮影が難しいです。可愛いモルたちの顔を撮影すると桜が全く映らないです。桜映ってねあ、いいや、ここまで開けてみる。うん、顔上げて。桜の横にモルたちを持ち上げるとモルたちが花見の弁当のようになってしまいました。なんとも可愛らしいお弁当です。桜の木はモルケージから見えるようになってます。今度は室内からお花見です。やはりモルたちは花より団子のようで外の風景に興味を示しません。レタスを美味しく食べることに集中してます。花見の後はみんな疲れてお休みモードになりました。シロップは前足をどすこーいと前に突き出して寝ています。すごく可愛いです。シロップのリラックスタイムのようですが、モル姉妹はお構いなしに動き回ります。以上がモル花見動画でした。それとシロップがまだ赤ちゃんだった頃のわんぱく映像が残っているので、よかったら見てください。それではご視聴ありがとうございました。